パワー。頭にトンボが通ってました。光が当たる位置に来てみました。じゃあこっち、あ、かわいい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 よ。はい、いい。こんにちは、フォトグラファーのモロノンです。今回はですね、札幌市にワーケーションに来ています。で、一緒にテイステさんとコトさんと一緒に来てるんですけど、せっかくなのでね、札幌市を観光しつつポートレートやスナップを一緒に撮っていけたらなと思います。イエーイそれでは行ってきます。行ってきます。早い。せっかくなので一つ目、テレビ塔を撮っていきます。なんか私今日で滞在4日目なんですけど、なんかね、結構パッて私がテレビ塔を見た時、曇っている時が多かったから、今ようやく晴れが見えた感じなので、ちょっと撮っていきます。そう、ね、今一番ベストなタイミングかも ね。めっちゃいい色、雲も可愛い。すごい色が綺麗だから、青、緑、赤、コトさんで撮りたいな。コトさんは今どう撮ってたんですか？さっきそののんちゃんが撮ってるところの当て写真とか、こういうの綺麗だなって、うん、あーすごい、いつの間にか。もう本当にオーソドックスなやつ今がっつり撮ってて、あとお花とか。これってライカの何でしたっけ？ Q2。 ライカ Q2 で、ケスケのやつなんですけど、もうほぼ私のものになってます。あ、コトさんのだと思ってた。Q2 の限定カラーのやつですよね。あ、そうです。なんかゴールドと真っ黒のやつがなかなか売ってないんですけど、世界に750台。7位らしい。大丈夫、ケスケの実態から。もう実質コトさんのね。え、何ミリなんですかこれは？28ミリです。28ミリか。いや、いいいいやつ。いいそこまで行ったら、こっちちょっと向いて。そうです、そうです、そうです。あなたはそうです、そう。うわー、まっすぐ上。パワー。これだ。あ、後で書いてパワーを取りました。はい。オッケー、ありがとう。後ででも最後いきます。パワー。かわいい。ちょっとだけ顎引こうかな。3、2、1、パワー。パワー。オッケー。あ、タワーか。え、うん。タワーだと思ってたわ。筋肉。パワーだと思ってた。いやー、はい、楽しいですね。はい。水を取れて。はい。あれ、ここのそのテレビ塔からこう一直線にここ緑の公園が続いてるんですけど、ここを大通公園といって、はい、なんか本当にね、この芝生とかベンチとかたくさんあって、憩いの場ですね。憩いの場です。うん、いや、めっちゃいい。あれだよ、なんだっけ、札幌雪まつりとか多分。あー、札幌雪まつりとかこの辺なのね。パインフローズンを買いました。喉が乾いたので。パインフローズン買ったの僕なんですけどね。うまっ、うまっね。ジューとは視聴者さんに飲ませてあげてるのを。あ、そういうことね。知らんけど買ってる。おいしい。カバ、カバですよ。真っ暗。なんだって。いや、あのね、こっちで見るとね、ちゃんと色出てんのよ。多分ロー電動したら普通に持ち上がりそうだね。持ち上がる、全然。あ、なんだこれ。3つ目のスポットは札幌市時計台です。札幌市時計台の正式名称は旧札幌農学校演舞場っていうらしい。あ、演舞場って書いてある。書いてある。あ、本当だね、あの木のところに。で、ここが初代教頭であるクラーク博士の構想に基づき明治11年に建てられたみたいです。あ、歴史の方？歴史の方です。なんかさ、でもさ、私あのあれを見ていつもジョナサン・ジョースターの星が浮かぶんよね。なんかジョナサン・ジョースターの肩とか首をいつも連想している。あのさ、あれも思い浮かぶよ、ミスター・グレイマン。
ディーグレーマン、あ、ディーグレーマン、そっち、わかるわかる。はい、ちょっとね、あの時計台に来たんですけど、さっきあっち側に行ったんですが、あっちが今の時間帯暗かったので裏側に移動しました。裏側に移動していい感じに抜け感もバッチリだったので、ちょっと2人を撮っていきます。まあ渋々頭にトンボが止まった。トンボが止まったの。市電が来ます。ポケモン GO の鈴木の交差点の有名な日華ウイスキーの看板の前に来ました。50年前くらいからあるのかな。もう本当にすすきのの一等地にある看板ですね。まあちょっと向こう側がだいぶ光が暗くなっちゃってたので、光が当たる位置に来てみました。撮れてますか？はい、いや逆にだいぶ撮れてますか？ぼちぼち。じゃあラストあっちで。はい、ちょっと光がある方向に移動します。はい、光がある方に来たらいい感じの観覧車が見えたのでここで撮っています。でもね、だいぶもう逆光だからちょっとシルエット気味に撮っています。さっきコトさんが逆側をこっち側向いてたんですけど、そうするとちょっとやっぱ顔の方が暗くなっちゃうので逆側で顔の輪郭がしっかりと出ました。はい、ケイスケさんは一瞬いいですか？もうちょいこっち、もうちょい、あ、そうそう、この辺、あ、もうちょいこっち、もうちょいこっち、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 こっはい、いやシルエットでね、もうすごい素敵だったので最後2人に背中合わせで立ってもらって撮りました。ありがとうございます。はい、という形でね、札幌観光動画、はい、札幌観光しつつスナップとポートレート撮影をしてきました。イエーイ。ちょっと今日この数時間で一緒に回ったところ以外にもいろいろ撮ってるので、そちらもこの後作例紹介しつつ、その他食べたところもね、ちょっとこの後載せたいなって思っています。思っています。はい、なんとね、ちょっと今回まさかのまさかのケイステさんの方のチャンネルでとあるカメラをお借りしたのでね、それもぜひ見に行ってみてください。はい、出てないの？出てないんだ。まあどっちもいいけど、紹介はしてない。あ、そうそうそう、しれっと使ってるって感じ。じゃあそう、ではでは、またね。ありがとうございました。またねー。